無駄だ。勇者カノンの聖剣が魔族に抜けるわけが。バカな。おアボス・ディルヘビア、全てを滅ぼす暴虐の魔王、世を滅ぼすための聖剣を今日まで伝えてきたのだ。今こそ2000年前の過ちを清算すべき時。もらっていい？でもこれ球根の意味になるらしくて。この先には行かせない。教えてあげるわ。私たちの魔王は争いを望んでなんかいないって。2000年ぶりだな、勇者カノンに伝わる首飾りの逸話を知らなければ、これを人使いとは言えぬはずだ。2000年前に何があった？君が言った通りだ。人間は弱かったよ、アノス。